者の剣となれ。力がみなぎってきたわ。他の者の傷を癒したまえ。湧き上がる。この私と
者の剣となれ。を癒したまえ。これでもっとレディー様のお役に。癒しの力よ。成長を実感しますね。
の世界を私の剣を受け止めるがいい。我が敵を撃て。